年次中級上級ということで、業種総称を中心にこうやっていくということを続けていて、このページを書き終わると一通り B 文字練習帳の方は網羅したということなんですけど、まあこれで全部ということではないんですが、何度もよく出てくる字を中心にこう書いてきて、今草冠まで説明が終わったので、アメカムリを点2つにしてしまうという省略、ここをつながるようにしてここを丸く持ってきての雲、さらに通書いて、でこれで梅雨、もう点は省略してしまうという書き方、これで雪、これで梅雨ということになってきます。切りをちょっと行書レベルでこう書きますと、まあ、どの程度つなげるか話すかですね。王羲之の積徳集にもこの切りの字は出てくるかな、あったと思うんですよね。まあ、ここの省略の仕方もいろいろあります。これをどの程度省略続けるかで、まあ上をどの程度こう省略するか、まあ、きちっと楷書レベルでこう書くとすごく手間のかかるアメカムリですけれども、この程度になれば、まあ、しっかりこう下も合わせてということになると思うんですけれどもね。できるだけこう揃えて、両脇はこう幅を広く取りたいという形をこう説明してきましたけれども、先行きます。墨、まあ、黒で描きましょう。これもですね、まあ、黒に土なんですけども、ここの、草書の描き方としては、まあ、砂糖自体も二通りこう全部書いてから立てというのと、こうつけてこの程度のものとか、この書き方とか、まあいろいろありますし、点四つは
大体3つで、土も縦書いてから横横なのか、横縦横なのかということですよね。そして、妻、このままつながるとか、イノジ、まあ、行商レベルでは、まあ、こうですけれども、総称になればね、もう下はひらがなの名の字になってきますね。思うについては、ここそれぞれどの程度にするか、かなり幅を広く取るのか、上を大きく構えて、にするのか。で、総称になればね、単に下心は横一本になるので、もうこれもピタッと止めてしまってもいいわけですが、これだけのことですけども、バリエーションいろいろあります。これがね、どの程度空き点の配置にするかは、グセナンの孔子廟堂碑にとても良い字があるので、その、点画の配置を参考にするのが、良いと思います。まあ、楷書で書かれてますけれども、間の取り方、緊張感、とても良い字なので、それは是非参考にしたいなというところですね。さあ、あと6時、祭り、倉庫の子、せから、編入の字と、創業、国構え、門構え、前回もこう書いてはいるんですけれども、なかなか全部をカバーしきれてなくて、祭り、こう今ちょっと楽にこう書きましたけれども、この示すの部分と上の部分と、まあ、ここ下げて、ここ下げないのか、こう下げるのか、でも随分印象変わってくると思います。で、もうひらがなの負の字のように、こう今丸く収めましたけれども、これを縦長にするのかどうかでもまた印象変わってきますね。ここも、折り返すという手もあります。さあ、そして、
で車の、省略の仕方と、まだれの関係なんですけれども、ここで折り返して、こうするのか、こういうレベルなのか、この程度なのか、さらにはもっとしっかり書いて、この程度に収めるのか、字の形、画数によって、端いっぱいにするのか、奥からこう返すのかという差もあります。そして、主任もこれまでいっぱいいろんな形書いてきてますけれども、何とも書いている、これをだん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 右へ右下へとするのか、草書でいけばもうこういう形で終わりますし、ピタッとこう止めてしまっても OK ですし、その他にも、これですね、これが、草書ならばもうこれだけになるんですけども、真下まで持ってこないで手前で、終えてしまう。それからよく出てくる、損過程処付で出てくる過ぎる、もうこれだけるに進入の短いこのカーブだけということでも進入はいきますが、これもですね、行書レベルだと軽くこう止めるもありですし、会社だとこう、払うことになるんですけれども、どこで力を抜くかが解消。総称で払うときはもうここから強いままからだんだん抜けていく。それから止めてしまう場合は最後にキュッと止めて返す。なしは止めたまんまもありということですね。そしてあとは、起きるとそのと席、気持ち、ここ折り返す、月の字で、今楷書で書けば折り返されて、ということなんですけれども、ここまで長く引かないということもあります。またちょっと残りの時間でやりますので、さっきいきます。まず、園の草書からいきます。
下の横画を引かない。こう左右で囲ってしまって、これで、おしまいということもあります。まあ、行商レベルでいけば、まあ、最後に横画で締めるということになります。そして門構えは線の角度ですね。少し末広がりに。で、こちらは少し弓なりにこう、反ると、こういう形と、こういう反りで、最後に少し戻して、まあ、跳ね上げる。まあ、会社は行商レベルです。これがさらに省略されて、こういう形だったり、こういう形だったり、こういう形で、扇子の集中小教場にも、門構えはいろんな形で出てきます。ぜひ参考にしてほしいのと、草書になるともうこれだけで、これだけで開くですし、これだけで聞くですし、これだけで間と、で、最後に門はこれだけ。平仮名の字と一緒というところになります。で、これなんですけれども、大の字だから、これも結局は まあ、こういうことなんですけれども、そもそもこれという字がこうあって、こうあって、草書になればこれだけになった時に、こういう構成がありになるわけです。ここまで長くしないで跳ね上げてしまうと、孫家庭の書風にもこの形で、出てきますので、参考にしてもらえればと思います。